そして佐藤輝明、初球は豪快な空振り、乗せた、ライトへ、文句なし、サンタナ王道を諦めました。佐藤輝明、12試合ぶりの第20号、ついに大台に乗せたスーパールーキー、同点のツーランホームラン。新人の左打者トッタイの第20号ホームランです。6月23日の中日戦以来、12試合ぶりの第20号。大卒の新人、最近では2003年の横浜村田修一以来8人目、20号到達。